シューナッツスモークベーコン味。
ここで一句。アウトドア行ったらダメだよ、めんどくさい。ティッシュ心の俳句。私ティッシュが気になるものをご紹介。ほっとけないようのコーナーです。フィアモーラー YouTube。 今回ほっとけないのは無印良品から出ているカシューナッツスモークベーコン味です。カリカリの食感とスモーキーな香りが一度食べたら病みつきになること間違いなしです。気になる方は無印良品カシューナッツでチェックしてみてください。そんなわけでごっつおさん。